皆さんこんにちは、吉田達也です。はい、今日はヘアアレンジというよりも一つの技を伝授したいと思います。まあご存知だとは思うんですけど、今結構ヘアアレンジの中では皆さん使われているアレンジなんですけど、こちらのクルリンパです。このアレンジはただクルリンパをしただけです。で、場所によってここでクルリンパしたり、ここでクルリンパしたり、まあ、左右でクルリンパしたりすると、それだけで可愛いヘアアレンジになるので、ぜひ今日はクルリンパをお題とした動画を作ってみましたので、ちょっとこれを見てクルリンパの練習してみてください。それでは練習スタートです。それではクルリンパの説明をしていきたいと思います。場所によってもクルリンパをする位置によってイメージが変えられるんですね。例えばこの上の部分をこの上の部分ですね、上の部分をクルリンパすると、結んでいただいて、ちょっとだけ根元から結びを遠ざけます。このぐらいで半分にある穴を指2本で作って毛先を入れます。これがクルリンパなんですけど、で緩めた分ちょっとしぼめますね。グッとで、これでもう簡単にハーフアップができます。で、あとは崩せばまあちょっといろんなところを崩す感じですかね。ちょっとふわっとさせるとまあこんな感じに、すぐにここにボリュームが出るハーフアップです。まあ、こういうのとか、全部まとめてまあ、クルリンパしても。こんな感じでちょっとダウンスタイルのアレンジになります。で、あと毛先巻けばダウンスタイルの、まあ、ポニーテールに似た感じのアレンジになりますね。で、こちらもまあ、ただ絞っただけだとちょっとここの部分が膨らんじゃったりとか、ここの部分がピタッとしちゃうので、これも崩します。で、クルリンパするとき緩めないと、毛先の方にクッてやって緩めないと、ここの締まりがすごいきつくなってちょっと痛い思いをしちゃうと思うので、緩める際は絶対に忘れないように、クルリンパするときはそれを忘れないようにお願いします。でね、崩さないとどうしてもピチッとした感じになっちゃってふわっとした感じになりにくいので、できれば崩していただくことをお勧めします。もうこんな感じでふわっとした感じにできますね。で、まあアクセサリーも全然つけてもらって大丈夫ですし、こんな感じでねつけていただいても大丈夫です。
まあ、今回はクロリンパの説明だったんですけど、クロリンパができるだけでいろんなヘアアレンジが楽しんでいただけるようになります。なので、まあ、僕の動画の中でも何個かクロリンパの、ヘアアレンジは入っていると思うんですけど、ちょっとこの動画を見てクロリンパの練習ちょっとしてみてください。これからもヘアアレンジ上げていくんですけど、クロリンパもやっぱりやっていかないと可愛いアレンジっていうのはできなくなるので、ぜひぜひこのクロリンパをものにして今後のヘアアレンジに生かしてください。はい、それでは本日の動画はこれで終了です。ご視聴ありがとうございました。